エネルギーが武器として使われる時代に、我々はどう備えるべきなのか。2022年の冬、ロシアによるウクライナ侵攻が始まった直後、世界中のエネルギーアナリストたちはある、当然のシナリオを語っていた。資源を持たない日本こそが、真っ先に音を上げるだろう。と、島国であり、エネルギーのほとんどを海外に依存しているこの国が、突発的な危機に耐えられるはずがない。誰もがそう信じて疑わなかった。実際、その頃のヨーロッパは混乱の渦中にあった。ドイツでは大手工場が操業停止を余儀なくされ、フランス政府は計画停電を正式に発表。イギリスではガソリンを求める車列が街を覆い、まるで1970年代のオイルショックを思わせる光景が再現された。天然ガスと電気の料金は、かつてない水準にまで高騰し、多くの家庭が暖房を切って毛布にくるまって夜を過ごしていた。メディアも連日、エネルギー危機の文字を一面に掲げていた。そんな世界の混迷の中で、日本の停電は当然のように予想されていた。ところが、蓋を開けてみると、日本の街はいつも通りだった。コンビニは24時間営業を続け、東京の夜は相変わらず眩しく、新幹線は分刻みのダイヤで正確に滑走していた。まるで嵐の外に避難しているかのように、社会は軽やかに日常を保ち続けていた。なぜ日本だけが違うのか、その答えを知るため、一人のアメリカ人エンジニアが動き出した。トーマス・リード、65歳、建設技術者としてのキャリアを重ねてきた私にとって、エネルギーの脆弱性は決して他人事ではなかった。私は、アメリカのインフラがどれほど脆く老朽化しているかを、身をもって知っていた。忘れもしないのが2021年2月のテキサス州、記録的な寒波が襲い、450万世帯以上が停電、200人を超える犠牲者が出たあの悲劇。私はその時、ヒューストンで石油化学プラントの建設プロジェクトに携わっていた。気温は氷点下10度を下回り、天然ガスのパイプラインが凍結。風力発電施設は氷結によって次々に停止。現場はまさに崩壊の連鎖だった。プロジェクトは数週間にわたって完全停止し、数億ドル規模の損失が発生。発注元との間で厳しい交渉が続く中、私はアメリカの安さ優先、効率市場のエネルギー政策の限界を痛感していた。戦後復興の時代に生まれた私にとって、インフラとは国家の背骨だった。しかし、今のアメリカには、耐える力が明らかに欠けていた。コスト削減の名のもとに、非常時への備えが犠牲にされ、脆弱な電力網が後回しにされてきたのだ。そして2022年、エネルギー危機が世界中を襲う中で、日本だけがなぜこれほどまでに安定しているのか、その事実に私は強い衝撃を受けた。日本もまた、エネルギーのほぼ全てを輸入に頼る国だ。にもかかわらず、ヨーロッパの一部地域では電気代が2倍以上に跳ね上がったのに、日本の供給は驚くほど安定していた。停電の報告も少なく、工場の稼働も止まっていない。なぜそんなことが可能なのか。数字を追えば追うほど、私の疑問は膨らむばかりだった。そして、一つの偶然が私の好奇心に火をつけた。ヒューストンで開かれた国際エネルギー会議。その会場で出会ったのが、日本のエネルギー企業に勤める技術者、山田という名の男性だった。彼は、私の質問に静かにこう答えたのだ。私たちは、50年前からこの日のために準備してきました。その一言に、私は耳を疑った。50年前、アメリカでは四半期決算に追われ、長期的な投資は空想の話に過ぎない。一体、どんな準備をしてきたのですか。私がそう尋ねると、山田氏は柔らかく微笑みながら、こう答えた。それは、ぜひ一度日本にいらしていただければ、すぐにお分かりになると思いますよ。山田氏はそう言って、どこか含みのある笑みを浮かべた。数字やデータでは表現しきれない。私たち独自の考え方があるのです。と、あの瞬間、私は直感的に思った。この男は真実を知っていると。そして、その言葉は、私の人生そのものを変える旅のきっかけとなった。日本という国は、敗戦を乗り越え、ゼロから立ち上がった稀有な国家だ。そんな国が、なぜこれほどまでに、異常なほど強靭なインフラを築き上げることができたのか。その確信に迫りたいという衝動が、胸の奥から湧き上がってきた。
あのテキサスの悪夢を二度と繰り返してはならない。アメリカのインフラを根底から強くしたい。そんな強い思いを胸に、私は日本行きを決意したのだった。ちょうどその頃、世界のメディアも、日本の奇妙なほどの安定に気づき始めていた。最初にそれを記事にしたのは、ドイツの経済誌、ハンデルスブラッドだった。2022年3月の特集記事の中で、エネルギー分野の専門記者はこう記している。私たちが暖房を切り、節電に励んでいるその時、日本の工場は24時間体制で稼働を続けている。一体これはどういうことなのか。この困惑はイギリスにも波及した。BBC は、沈黙の国の謎、サミステリー・オブ・ザ・サイレント・ネーションと題して、日本のエネルギー政策を分析。ロンドンスクール・オブ・エコノミクスの教授がインタビューにこう答えている。日本のエネルギー安全保障の完成度は、我々の想像をはるかに超えている。そこには、明らかに西洋とは異なる思想体系が存在している。しかし、私にとって最も衝撃的だったのは、ウォール・ストリート・ジャーナルの調査報道だった。その中で明らかにされた数字は、エネルギー業界に衝撃を与えた。日本の LNG、液化天然ガス、調達契約の 85% が、長期、固定価格契約で構成されているというのだ。一方、ヨーロッパではその比率がわずか 40%、つまり世界的なエネルギー価格の高騰という嵐の中で、日本だけが唯一、波に飲まれることなく、安定した価格で燃料を確保し続けていたのである。SNS 上でも驚きの声が世界中から上がった。あるアメリカの大学生は投稿していた。なぜ日本だけコンビニが24時間営業を続けられるんだ。こっちは暖房代だけで生活が破綻しそうなのに。ドイツの主婦はこう嘆いた。日本のテレビでは電車が普通に走っている。私たちの街では節電の影響で運行本数が半分になったのに。イタリアの工場労働者は怒りの声を綴った。俺たちの工場は週に3日しか動いてない。なのに、日本の工場は何もなかったようにフル稼働している。何が違うんだ。その答えを解明しようと、専門家たちも動き出していた。カナダのエネルギー研究所の所長は、こうコメントしている。日本の LNG 備蓄日数は200日を超えている。我々北米の標準はせいぜい60日。それを考えると、彼らの備蓄体制は戦略というレベルをはるかに超えている。さらにオーストラリアでは、元資源、エネルギー省が地元ラジオのインタビューでこう語った。日本は我々の最も重要な顧客だが、彼らの契約形態は非常に特殊だ。20年、30年といった超長期契約を当たり前のように結ぶ上に、価格変動リスクも極限まで排除している。最初は正直理解できなかったが、今回の危機を通じてようやく意味が分かった。中でも、私が特に心を打たれたのは、ノルウェーの元首相の発言だった。彼はこう語った。我々は資源国でありながら、今回のエネルギー危機では多くの困難を強いられている。しかし、資源を持たないはずの日本が、世界で最も安定している。これはもはや、現代の奇跡と言っても差し支えない。そして決定的な場面は、2022年春に行われた G7 エネルギー担当省会議で訪れた。議長を務めた日本の経済産業大臣が、各国の要請を受け、日本の戦略を説明するために演壇に立った瞬間、会場はまるで水を打ったような沈黙に包まれた。説明を終えた後、ドイツの担当大臣は帰り際、記者団にこう語った。我々は日本から学ばなければならない。法律だけでなく、レジリエンスと強靭性という価値を、あの瞬間、世界が日本を見る目は完全に変わったのだ。かつては不思議な国と揶揄された島国が、今や尊敬の対象へ、混乱の象徴ではなく、安定のモデルへ。そしてその転換点に、私は確かに立ち会っていた。あの会議での沈黙は、日本という一つの小さな島国が、世界に向けて静かに、真の強さを示した瞬間でもあった。そして数日後、私は成田空港に降り立った。日本に対して抱いていた既存のイメージアジア特有の喧騒、生前さよりも混沌が先に立つ印象、それがいかに的外れであったかを、空港に足を踏み入れた直後に思い知ることになる。入国審査は驚くほどスムーズで、無駄な動線もなく、
誰もが静かに秩序を保っている。預け荷物のターンテーブルでは、すでにスーツケースがきれいに並べられていた。空港スタッフが一つ一つを乗客が取り出しやすい位置へと丁寧に整えている様子に、私は小さな衝撃を受けた。これほど静かで丁寧な空港運営を他国で見たことがない。予約していたハイヤーの運転手はスーツ姿で私の名を記したボードを手に、深く一礼して迎えてくれた。テイラー様ですね。お待ちしておりました。流暢な英語と、まるでホテルのバトラーのような所作に、私は思わず肩の力が抜けた。さらに驚いたのは、その後乗り込んだ車内の異常な静けさだった。エンジン音はほとんど聞こえず、窓の外に広がる道路では、無駄なクラクションや急な割り込みも一切ない。信号と流れが見事に調和し、まるで街全体が緻密にプログラムされた巨大な装置のように機能していた。翌朝、ホテルのロビーに現れたのは、あの山田氏だった。50代半ば、控えめながら芯のある雰囲気を漂わせた人物で、落ち着いたスーツ姿と柔和な表情が印象的だった。テイラーさん、本日はお忙しい中ありがとうございます。私はすぐに本題を切り出した。なぜ日本だけが、ここまでエネルギーの安定を保てているのですか。その問いに、山田氏は静かに、しかしどこか確信に満ちた口調で語り始めた。それは、50年前の、記憶、から始まった物語なのです。1973年10月6日第4次中東戦争が勃発したその日、日本は大きく揺れていた。原油の 75% を中東に依存していた当時の日本にとって、それはまさに悪夢の始まりだったという。山田氏の父は、当時経済産業省の若手官僚としてこの危機の最前線にいた。戦後の高度経済成長の真っ只中で迎えた原油危機。たった3ヶ月で原油価格が4倍に跳ね上がり、スーパーからはトイレットペーパーが消え、ガソリンスタンドには数百メートルの列、東京の街からは明かりが消えた。インフレは制御不能になり、狂乱物価という新語が新聞の一面を飾った。消費者物価は 23% も上昇し、日本経済は戦後初のマイナス成長へと転落。そして高度成長の終焉を迎えた。父はその時、こう誓ったそうです。二度と同じ過ちは繰り返さない。と、山田氏の目には静かな決意の光が宿っていた。日本政府は石油依存からの脱却という歴史的な判断を下す。その確信に据えられたのが LNG、液化天然ガス、長期契約戦略だった。当時の官僚たちはこう考えたのです。目先の利益ではなく、50年後の国家の安定を見据えた契約を、価格が固定されていれば、どんな世界的危機が訪れても揺るがない。この発想は、当時の国際的な常識とは真逆だった。アメリカもヨーロッパも市場原理を重視し、スポット価格、時価での調達が最も効率的だとされていたからだ。しかし、日本はあえて、逆の道を選んだ。オーストラリア、マレーシア、カタール、ブルネイといった国々と、20年、30年単位の超長期契約を次々と結んでいった。そしてそれらの契約は、価格変動のリスクを極限まで抑えるよう綿密に設計されていた。なぜ、そこまでの長期契約を結ぶ必要があったのですか。私がそう問うと、山田氏は迷いなく答えた。日本には、備えあれば憂いなし、という言葉があります。我々にとって、安定供給は、安全保障そのものなのです。日本は世界有数の地震国だ。年間1000回以上の地震が観測され、いつどこで大規模災害が起きてもおかしくない。そんな国において、エネルギー供給が止まることは、すなわち、国家の停止を意味する。だからこそ、日本は他国とは違うアプローチを取った。そして、さらにもう一段踏み込んだ戦略が存在していた。それが、供給源の分散化である。卵を一つのカゴに盛るな、という格言がありますよね。我々はまさに、それをエネルギー政策で実践したのです。中東への依存度を下げるために、日本は早くからアジア太平洋諸国からの調達を積極的に拡大していた。オーストラリアやマレーシア、さらにはブルネイとの連携強化はその一環だったが、それに加え、日本はアメリカのシェールガス革命が起こる兆しを事前に読み取り、米国との長期契約にもいち早く踏み出していた。2022年、
ロシアのウクライナ侵攻という未曾有の地政学的衝撃が世界を襲ったとき、日本は他国のように混乱しなかった理由は、まさにこの事前の布石にあった。山田氏は、私に向かって静かに続けた。もちろん、ロシアからも一部調達していました。しかし全体の 10% 程度に止めており、他国が右往左往する中で、我々はすくすくと代替先への切り替えを進めたのです。だが、日本の強さの源は、こうした調達先の分散戦略だけではなかった。もう一つの重要な柱、それが、徹底した備蓄戦略だった。石油に関しては、国家備蓄と民間備蓄を合わせて約240日分を保有。これは世界的に見ても群を抜いた水準だ。そして LNG についても、大手電力会社が自ら備蓄基地を建設し、合計で200日分以上の備蓄能力を確保していた。200日分も、私は思わず声を上げた。アメリカでは60日程度が一般的であることを思えば、その差は圧倒的だった。山田氏は少し誇らしげに微笑みながらこう言った。コストは確かにかかります。しかし、我々は、安心を買っていると考えています。エネルギー供給というものは、単なる物流ではない。人々の暮らしを、企業の稼働を、そして国家の信用を支える、社会の血液。だからこそ、万が一に備える、その覚悟と責任感は、日本のエネルギー戦略の基盤にあった。さらに、日本は都市部だけでなく、地方にも小規模な発電設備を多数分散配置していた。一箇所が被災しても他がカバーできる構造。いわば、エネルギーの多重防御システムが、全国的に張り巡らされていたのである。これは、ある種の、軍事的発想、です。と山田氏は続ける。たとえ攻撃を受けても、決して機能停止しないようにする。それが、我々の戦略です。私は胸を打たれた。法律の正しさや経済効率だけを追い求めるアメリカのシステムとは根本的に異なる思想が、そこには息づいていた。エネルギーとは安全保障である。国家の存続を支える。命綱。なのだ。だからこそ50年というスパンで未来を見据え、今打つべき布石を静かに重ねていく。それは、戦後の焼け野原から立ち上がった日本が、長い年月をかけて培った知恵であり、覚悟だった。私はその思いを胸に、静かにつぶやいた。まさに、知恵の積み重ね、ですね。だが私は、ただ感動しているだけの技術者ではない。冷静な検証もまた、私の職務の一部だ。確かに、素晴らしい戦略です。しかし、同時に課題もあるのでは、私はあえて率直に問いかけた。山田氏はうなずいた。その通りです。完璧な仕組みなど、存在しません。まず挙げられたのは、コストの問題。だった。実際、日本の電気料金は国際的に見ても高水準だ。長期契約によって価格の安定は確保されたが、その代償として短期的na価格下落の恩恵を享受しにくい構造にもなっていた。さらに深刻だったのは、技術者の高齢化。だった。私たち、いわゆる、オイルショックを経験した世代は、今や60代に差し掛かっています。と山田氏は少し表情を曇らせた。全国の LNG 基地や発電所では、熟練技術者の退職が相次いでいた。彼らが現場で培ってきた肌感覚や、有事における危機対応力は、マニュアルだけでは決して引き継げない、極めて貴重な知見だった。もちろん、若い世代の技術者たちも優秀だ。しかし、多くは平時の安定した時代しか知らない。山田氏は言葉を選びながら、こう語った。本当の危機とは何か、なぜ備えが必要なのか、その切実さを実感として伝えるのは、正直、容易ではありません。その後、私たちは地方の小さな町を視察した。そこには、温泉熱を活用した、地域循環型のエネルギーシステムが存在していた。地熱で電力を生み、その余熱で農業用ハウスを温めるという理想的な持続可能モデルだった。だが、そこにも課題があった。若者たちが都市部へ流出し、地域の技術を担う人材が激減していたのだ。このシステムを維持していくのは、正直言って、かなり厳しいです。地元の技術者が悔しそうにそう語った。人口減少と高齢化、それは地方だけでなく、日本全国が抱える構造的な問題だった。どれほど優れた仕組みでも、それを支える人がいなければ、維持はできない。
そして、国際情勢の変化もまた、新たな試練を日本に突きつけていた。脱炭素社会への移行圧力が高まる中、化石燃料に依存した従来型の戦略は、もはや永続的なものではない。我々の長期契約も、縁ではありません。再生可能エネルギーや水素社会への対応が不可欠です。山田氏は、そうはっきりと言い切った。それでも、私が日本で目にしたのは、単なる悲観論ではなかった。多くの課題に直面しながらも、それに立ち向かう日本人の姿勢に、私は確かな希望を感じたのだ。問題があるからこそ、改善する。山田氏のその一言には、揺るぎない静かな自信があった。我々日本人は、危機を、成長の機会に変える術を知っているのです。再生可能エネルギーの分野においても、日本はやはり独自の道を歩んでいた。例えば太陽光パネルの変換効率を最大化する技術は、世界最高レベルに達しており、風力発電においても、日本固有の地形や気候を踏まえた独自の技術開発が進んでいる。技術革新と、昔ながらの、備え、の哲学この二つを組み合わせたものが、次世代の日本のエネルギー戦略なのです。山田氏の言葉には、確かな誇りと、未来に対する静かな責任が滲んでいた。私が特に印象的だったのは、地方の声だった。ある地熱発電施設で働く60代の技術者は、私にこう語ってくれた。確かに人手不足は深刻です。でも、この技術は絶対に絶やしてはいけないんです。都市にいる若者たちに、これがどれほど尊い仕事かを伝えていきたいんです。その言葉には、単なる義務感ではない、職人としての誇りと静かな使命感が宿っていた。それは、効率や利益では測れない。価値、人々の生活を守るという責任感そのものだった。この感覚こそが、私がアメリカとの最大の違いとして感じた部分だった。技術者とは、単なる労働力ではない、使命を持った、生きたいし、なのだ。日本では、その考えが当たり前のように根付いていた。実際、民間企業でもその精神は息づいていた。ある電力会社の運転員は、こう語ってくれた。私たちは電気を届けているんじゃありません。人々の生活そのものを支えているんです。だから、24時間365日、1分1秒の停電も許されない。そう思って働いています。こうした現場の声に触れるうちに、私はようやく理解した。日本のエネルギー戦略の真の強さは、システムや契約といった仕組みだけではなかった。それを支える人の心、そこにこそ最大の違いと本質があったのだ。課題は確かに存在する。人材の高齢化、コストの上昇、国際的なエネルギー転換圧力それらはすべて現実だ。だが驚くべきことに、日本ではそれらの課題さえも、独自のレジリエンスと強靭性、強靭さを生み出す原動力になっている。そうした構造そのものが、私には限りなく、逆説的。で、同時に、希望的に移った。帰国後、私はすぐに仲間たちと再会した。テキサスの大停電を共に経験した同僚エンジニアたちだ。彼らは開口一番、私にこう問いかけた。日本の秘密って一体何だったんだ。私はためらいなく答えた。たった一言で言うなら、50年前から今日のために準備していたということだよ。その言葉に会議室は一瞬ざわめいた。50年前、冗談だろ。アメリカじゃそんな長期計画絶対に通らないよ。予想通りの反応だったが、私は静かに言葉を続けた。彼らは四半期ではなく、半世紀、単位で考えるんだ。法律よりも安全、利益よりも責任を優先するそういう文化が根底にある。その数ヶ月後、私は、テキサス危機を二度と繰り返さないために、というタイトルで、日本のエネルギー戦略についてまとめた報告書を業界紙に発表した。反響は想像をはるかに超えて大きかった。全米の電力会社や公共機関から問い合わせが殺到し、日本式の長期契約は本当に可能なのか、地域分散モデルを導入できないか、という声が次々と届いた。しかし、現実はそう簡単ではなかった。アメリカの株主は短期利益を最優先する。20年後を見据えた投資など、理解不能、と片付けられる世界だ。文化は、一朝一夕には変わらない。それでも、
変化の兆しは確かにあった。いくつかの州政府がエネルギーに関する長期ビジョンの検討を始めた。カリフォルニア州では日本式の備蓄体制の導入が議論され、ドイツでは大手エネルギー企業が日本企業と技術連携を発表。フランス政府は視察団を日本に送り、日本の地域分散型モデルを学ぼうとしていた。日本各地のエネルギー施設には、今や世界中から政府関係者や企業幹部が見学に訪れている。しかし、最も大きな変化は、数字ではなく、意識の変化だった。効率一辺倒では、もはや未来を守れない。真の競争力とは、レジリエンスと、強靭性、それに気づき始めた人たちが、世界中に増え始めていたのだ。私自身にも、変化があった。65歳という年齢を前に、私は一度引退を考えていた。だが、今は違う使命を感じている。この経験と気づきを、若いエンジニアたちに伝えていく。それが、今の私の役目だ。私は大学での講義を始めた。テーマは、長期思考を持つ技術者論。学生たちの反応は新鮮だった。なぜ日本人は、そこまで未来のことを考えるのですか？アメリカでも、同じことができるでしょうか？私はこう答えた。技術者の本当の仕事とは、見えない未来を守ること。だ。利益を生み出すことではなく、災害を防ぐことなんだよ。半年後、私のもとに一通のメールが届いた。差出人は、山田氏だった。テイラーさんのご活動、日本でも報道で拝見しました。私たちの架け橋になってくださり、本当にありがとうございます。技術には国境がありません。これからも、お互いに学び合いながら、より良い世界を築いていきましょう。私はそのメールの画面を見つめながら、ゆっくりと微笑んだ。テキサスの暗闇から始まった私の旅は、今確かに、希望の物語へと変わりつつあったのだ。真の国際協力とは、お互いの強みを認め合うことから始まる。それは、私が65歳にして、ようやく、自らの経験を通して、学んだことだった。かつて、海外のエネルギーアナリストたちは、こう断言していた。資源を持たない日本に未来はない。と。だが、その予想は見事に外れた。私、トーマス、テイラーが日本で発見したのは、資源の有無、ではなかった。それは、未来を読む力、と、備える文化、という、もっと本質的で深遠な違いだった。すべては、50年前の、オイルショック、の記憶から始まっていた。あの危機を契機に、日本は長期契約という武器を手に入れ、多重防御システムという鎧をまとい、そして何より、国民の生活を守る、という国家的使命感を胸に刻んできた。その三つが重なり合ったとき、小さな島国は、世界で最も強靭な、エネルギー国家、へと変貌を遂げていたのだ。技術は人なり、恩師の言葉を思い出しながら、私は確信した。確かに、大規模な設備や効率的なシステムは重要だ。だが、それらを支え、動かし、育てていくのは、人間の心、と、文化、である。そこにこそ、本当の強さが宿るのだ。世界が、奇跡、と称賛した日本のエネルギー戦略。その、奇跡の正体は、身のところ、奇跡などではなかった。それは、長い歳月をかけて積み重ねられてきた知恵と努力の結晶だったのである。皆さん、今、日本でとても奇妙なことが起きています。韓国の中流以上の高齢者、なんと2万人が突然、日本へ行こう、と決断したのです。そして成田空港に到着して、わずか5秒、ここ、本当に日本なの、そうつぶやきながら、顔面蒼白になって立ち尽くしました。さらに不可解だったのは、彼らが日本で何かを確かめるために、やってきたということです。一体、何を確認しようとしていたのでしょうか。そして、彼らの目に映った、本当の日本、とは、ここから、その驚きの体験談をお話しします。私はソウルで30年間旅行業に携わっている。と申します。これまで無数の韓国人のお客様の海外旅行をサポートしてきましたが、2024年の秋に起きた出来事は、まさに私のキャリアの中で初めての現象でした。普段はハワイやヨーロッパを好んで旅行していた60代以上の方々が、突如として
日本に行きたい、と殺到し始めたのです。最初はただの偶然かと思っていました。しかし、たった1週間の間に200人以上の方が日本行きの問い合わせをしてきたのです。その多くが、ソウルの港南やミナリホラといった高級住宅街に住む方々で、複数のゴルフ会員権を持っていたり、不動産経営で安定した収入を得ているなど、経済的に余裕のある人ばかりでした。さらに驚いたのは、旅行のスタイルでした。通常、韓国人が海外に行くときは家族や親しい友人と少人数で移動するのですが、今回は町内会やゴルフ同好会といったグループ単位で、団体旅行を申し込むケースが非常に多かったのです。あるゴルフクラブでは、会員150人全員が日本行きを決めたという話もありました。特に印象的だったのは、旅行の目的でした。観光地を巡るよりも、日本での日常生活を体験したいと希望される方が多かったのです。百貨店や大型スーパーで買い物をしたり、地下鉄に乗ったり、現地の食堂で食事をしてみたいとおっしゃっていました。まるで、日本人がどのように日常を送っているのか、自分の目で確かめたいという雰囲気でした。この現象は、私の旅行会社だけではありませんでした。釜山、台中、広州など全国の旅行業界で同じような問い合わせが相次いでいました。最終的に、日本行きを申し込んだ60代以上の韓国人は、なんと全国で2万人を超えたのです。なぜこのような動きが起きたのか、私は丁寧に理由を聞いてみましたが、ほとんどの方は明確な答えを避けられました。なんとなく気になって、一度見てみたかっただけです。という曖昧な答えばかりでした。30年この仕事をしてきて、特定の世代がある特定の国にこれほどまでの関心を示すというのは初めての経験でした。しかも、その行き先が、日本、だったという点で、私にとっても大きな驚きでした。結果的に、弊社では日本向けの旅行商品を急遽拡充し、日本現地ガイドとの連携も強化する必要が出てきました。そして、韓国の中高年層による本格的な日本訪問が、いよいよ始まったのです。第一陣の団体旅行客が成田空港に到着した日のことは、今でもはっきりと覚えています。私もサービスの一環として、現地のガイドと一緒に空港まで出迎えに行きました。しかし、そこで見たお客様たちの反応は、全くの予想外でした。飛行機から降り、入国ゲートを出たキム・リョンス先生が最初に発した言葉、ここ、本当に日本なのか、と、周囲を見回しながら小声でつぶやかれたのです。空港のスケールと近代的な施設の整いぶりに感嘆されていました。特に免税エリアを通りながら、店舗の洗練されたデザインや多様なブランド展開に何度もうなずいておられました。同行していた各、ジョンファン先生も、空港内の清潔さと整然とした管理に驚かれていました。トイレの衛生状態や快適な設備、至るところに設置された案内板や標識のシステマティックな配置を見て、想像以上に整っている、とおっしゃっていました。最も印象に残ったのは、空港スタッフの対応でした。入国審査では、日本人職員が韓国語で案内してくれ、その親切さと効率的な手続きの流れに、同行者全員が驚嘆していました。特にユン・ジェミョン先生は、空港職員の優しい笑顔と丁寧な応対に深く感動されたと話されました。空港から東京市内へ向かうリムジンバスに乗っても、彼らの驚きは続きました。バスの清潔さ、座席の快適さ、そして定時運行の正確さに皆さんは感嘆していました。窓の外に広がる東京湾アクアラインの雄大な光景や、周辺のベイエリアに並ぶ近代的な建物群を見ながら、日本という国の発展ぶりは想像以上だ、と車内では自然と会話が弾みました。その中でも特に記憶に残ったのは、インソク先生の言葉でした。韓国で見ていた日本に関する報道と、実際に来てみた日本の姿はまるで別物ですね。とおっしゃり、インフラの近代化や公共施設の管理レベルは、期待をはるかに上回っています。と評価されました。東京市内へと入っていく中、隅田川や高層ビル群のスカイラインが見えてくると、皆さんしばらく窓の外を無言で眺めていました。特に東京タワーやスカイツリーのようなランドマークを見たときには、日本の経済成長を肌で実感されたようでした。
ホテルに到着してチェックインする間も、驚きは続きました。ホテルの近代的な設備、スタッフのプロフェッショナルな応対、部屋の清潔で整然とした状態に触れ、日本のサービス業のレベルは想像以上だった、と語られる方もいらっしゃいました。すべてが、彼らがこれまで抱いていた、日本のイメージ、とは大きく異なっていたのです。そして翌日、東京市内観光が始まると、さらに強い衝撃が待ち受けていました。最初の目的地は銀座のショッピングストリート、中心街を歩く中で、まず目に飛び込んできたのは、道の清潔さ、でした。ソヌ先生は、歩道の美しさや整然とした管理体制に驚かれ、ゴミ箱の配置や街路清掃の効率性が非常に高い、と、日本との比較を交えて評価されました。銀座教会前の広場では、活気ある若者たちの姿を見て、日本社会のエネルギーを強く感じる、と話されました。パク・ジョンミン先生は、若者たちのファッションセンスや自信に満ちた姿勢に深い印象を受けたとおっしゃいました。その後、東京メトロ銀座線に乗って渋谷方面へ移動しましたが、ここでも感動は続きました。地下鉄の近代的な施設、清潔な構内、正確な運行時間、特に IC カードシステムの利便性や駅構内の商業施設を見て、日本の公共交通インフラの高さに驚かれていました。渋谷駅周辺の繁華街を歩く中で、日本経済の活気を改めて実感されたようです。ニョンフン先生は、高層ビルや大型商業施設のスケールと洗練されたデザインに感嘆し、特に渋谷ヒカリエや MIYASHITA パークのような地下モールの広さ、多様な店舗構成に触れながら、日本の流通業の発展レベルを再認識した、と話されました。また、渋谷センター街で出会った日本の若者たちの姿も、強く印象に残ったようです。洗練されたファッション、自信に溢れた態度、そして外国人に対する自然な親しみやすさ、キム・リョンス先生は、日本社会の国際感覚の高さを肌で感じた、とおっしゃいました。特に、若者が英語や韓国語で自然に挨拶を交わしてくれる姿を見て、日本の教育成果を高く評価したい、と語られました。隅田川沿いの公園で一息ついた時には、日本人の余暇文化にも関心を寄せられました。家族連れが弁当を広げてピクニックを楽しんでいたり、川辺で写真を撮る若いカップルたちの姿を見て、これが日本人の本当の日常なのだ、と感慨深く語っていました。夕食には、渋谷のライブ通りを訪れ、日本の文化的エネルギーを全身で感じる体験となりました。ストリートミュージシャンの演奏や、様々なジャンルの音楽が流れるライブハウスの光景を見て、日本文化の創造性と多様性を肌で感じることができた、と皆さん項を揃えて話しておられました。こうした体験すべてが、韓国で見聞きしていた、日本の姿、とは大きくかけ離れていたのです。そして、東京滞在3日目、本格的なショッピングとグルメ体験が始まりました。銀座三越での体験は、韓国から来た観光客にとって特別な印象を残しました。デパートに入った瞬間、まず目に飛び込んできたのは、洗練された店舗の構成と、多様なブランドのラインアップでした。キム・浦先生は、日本ブランドの化粧品ショップの規模と製品の多様性に驚かれていました。特に、化粧品の品質、パッケージ、デザインを見て、日本で販売されている韓国製品と比較しても、日本の方が進んでいる部分が多いと感じたそうです。奥様と一緒にいらしていたユン・ジェミョン先生は、日本の伝統的な着物を現代風にアレンジしたファッションに深い関心を示されていました。着物の美しさを現代のデザインに融合させた商品を見て、日本の伝統文化は非常に創造的に発展している、と語っておられました。化粧品売り場で直接試してみた日本製品の品質に対する反応も印象的でした。サンホ先生の奥様は、日本のスキンケア技術と効果の高さを高く評価し、特に機能性化粧品の多様さと価格の合理性について感動され、韓国に戻ったら周りにぜひ勧めたい、と話しておられました。昼食には表参道エリアの和食レストランを訪れました。ドヨン先生は、懐石料理を注文され、その味、栄養のバランス、そして丁寧な盛り付けに深く感心された様子でした。特に副菜一つ一つの調和や、
それぞれの独自の味わいに触れながら、日本の食文化の奥深さを感じた、と語られました。日本の伝統茶をいただきながらの会話も印象深いものでした。セフン先生は、お茶を入れる所作の美しさ、道具の繊細な衣装、そして礼儀を尽くしたおもてなしに強い感銘を受け、日本の伝統文化の優雅さを五感で味わえた、と話しておられました。夕食では、銀座の高級和牛レストランで、日本式の焼肉を体験しました。自分たちで和牛を焼いて楽しむスタイルに触れ、日本の味と食事文化に対する認識が大きく変わったと語る方もいました。特に和牛の質と味わいについて、韓国の韓牛と比較しながらも、どちらも異なる魅力があり、日本の和牛の独特の旨味を認めざるを得ない、とのことでした。そして次に訪れたのは、東京の築地市場でした。市場の活気ある雰囲気と、店主たちの親切な接客、商品の品質と価格の競争力に驚かれていました。特に、日本の伝統工芸品の精巧さと美しさを目にして、日本の職人精神のレベルの高さを新たに認識した、と語られました。日本滞在4日目には、一部の韓国人観光客が、日本の医療サービスを実際に体験することになりました。これは当初の予定にはなかったのですが、旅行中に健康診断への関心が高まり、自然と組み込まれた工程でした。新宿の大型総合病院で健康診断を受けたジョンファン先生の体験が特に印象的でした。病院に到着してすぐに感じたのは、設備の近代化とシステムの整然さでした。受付から診察、検査までがすべてデジタル化され、待ち時間も最小限に抑えられていたことに驚かれていました。特に印象的だったのは、医療スタッフの専門性と親切さ、担当医や看護師が韓国語で説明してくれるだけでなく、検査中の細かな配慮と正確な技術に非常に安心して任せられる、と深い信頼を寄せておられました。韓国で受けていた健康診断と比較しても、全く遜色ないと評価されました。検査結果を受け取った時には、さらに驚かれていました。結果の正確さ、詳細な説明、そして医療人の親切な応対に、改めて感動されたそうです。特に、検査費用が韓国と比べて非常にリーズナブルでありながら、サービスの質はむしろ上回っているとおっしゃいました。一緒に診断を受けたセフン先生は、日本の医療システムの効率性に感嘆していました。予約から結果の確認までの流れが非常にスムーズで、患者中心のサービスが徹底されていると高く評価されました。また、通訳サービスや外国人患者へのささやかな配慮が行き届いている点にも驚いていました。歯科治療を受けたい。先生、旅行業ではなく観光客として参加。その質の高さと医療スタッフの技術に強い信頼を寄せていました。特に、最新の機器を用いた治療プロセスを体験しながら、日本の医療技術は、まさに世界最高水準だと実感した、と語っておられました。特に、最新の医療機器と先端技術を活用した治療プロセスに触れ、日本の医療技術の高さを新たに実感されたとおっしゃっていました。眼科検診を受けたソンミン先生は、日本の医療スタッフによる正確な診断と丁寧な説明に深い感銘を受けられました。特に、検査機器の近代性と精密な検査結果を見て、韓国の医療サービスと比べても一切劣るところはない、と高く評価されました。そして、日本の伝統医療である漢方療法も、韓国の観光客にとっては非常に興味深い体験でした。針治療や漢方薬の処方を受けた数人の方々は、その効果や医師の専門性に非常に好印象を持たれていました。特に個々の体質に合わせたオーダーメイドの治療や、自然治癒力を引き出すプロセスに強く感心されたそうです。こうした医療体験を通じて、多くの観光客が、日本の医療水準とサービス品質に対する新たな認識を持つようになりました。合理的な費用で高品質な医療を受けられるという点から、日本の医療ツーリズムの魅力を身をもって体験したのです。滞在5日目になると、日本人と韓国人との間で自然な出会いが生まれ始めました。その出会いの数々が、彼らの日本に対するイメージを根底から覆すきっかけとなったのです。大阪に移動した初日、黒門市場で出会った日本の商人たちとの会話は、まさに忘れられない体験でした。キム・ヒョンス先生は、
亭主たちの親しみやすい挨拶や、韓国語で会話しようとする努力に深く感動されました。特に年配の方々が、かつての日韓関係について否定的ではなく、むしろ友好的な態度を見せてくれたことに驚かれました。また、大阪湾沿いのビーチで出会った日本人家族との偶然の触れ合いも印象的でした。先生は、日本の家族が韓国人観光客に対して温かく接し、写真を一緒に撮りましょうと自然に声をかけてくれた場面に心を打たれたとおっしゃいました。特に、日本の子供たちが韓国語で挨拶をしながら笑顔で近づいてきた光景に、日韓の未来はきっと明るい、と感じられたそうです。その後、大阪市内のカフェで出会った大学生たちとの対話も特別な思い出となりました。スヒョン先生は、日本の若者が韓国に高い関心を持ち、非常に前向きな姿勢を見せてくれることに感心されたそうです。特に日本文化に対する理解と尊重の深さ、そして日韓交流に積極的に関わろうとする姿に感動されたと語っておられました。奈良の東大寺を訪れた際には、ガイドの専門性と誠実な対応にも感銘を受けられました。セジュン先生は、日本の歴史や文化に対するガイドの深い知識と、丁寧な説明に感動し、日本人が自国の伝統文化に誇りを持っていることが、言葉の端々から伝わってきた、と話されました。その後、東京に戻って訪れた伝統的な古民家では、日本のおばあさんとの会話が心に残る体験となりました。ソンジャ先生は、日本のおばあさんが韓国語で昔話を語りながら見せてくれた温かな心遣いに、胸を打たれたとおっしゃいました。特に、戦後の困難な時代について語る中でも、未来への希望を伝えようとする姿に、深い感謝の気持ちを抱かれたそうです。また、日本の伝統市場で出会った若い商人たちの姿にも驚かされました。ミヌ先生は、日本の若者たちの誠実さ、親切さ、そして韓国人観光客に対する心のこもったおもてなしに感動されたそうです。特に言葉の壁を乗り越えようとする努力と心からのサービス精神に感嘆されていました。地下鉄で出会った一般市民の姿も韓国の参加者たちには特別な体験でした。お年寄りに席を譲る若者の姿、外国人観光客を助けようとする周囲の人々の親切な行動。浦先生は日本社会の成熟度を実感した、と語っておられました。このような多くの出会いを通して、韓国からの観光客たちは、日本、そして日本人に対するイメージを根本から刷新することになったのです。そして日本での最後の夜、東京市内のホテルでは、1週間にわたる滞在を振り返る集まりが開かれました。この時間は、彼らが日本で感じた感情や気づきを整理し、今後につながる大切な対話を交わす貴重なひとときとなったのです。ミョンホン先生は、今回の旅行で最も驚いた点は、日本の経済発展のレベルの高さ、だったと話されました。韓国のメディアで見ていた日本の姿と、実際に体験した日本社会の現実は全く異なっていたと強調されました。特に、都市インフラの近代化や市民の生活水準が、予想をはるかに上回っていたことに深い衝撃を受けたと語られました。リョンス先生は、日本人の親切さと礼儀正しさについて特に言及されました。年配の方から若者まで、あらゆる世代の人々が韓国人観光客に対して温かな関心と配慮を示してくれたことが、最も感動的だったとおっしゃいました。過去の歴史についての否定的な感情よりも、未来志向の姿勢に驚かれたとも語っていました。ジョンファン先生は、日本の文化的な活力と創造性を高く評価しました。伝統文化を現代的に再解釈する力や、若い世代の文化的感性に深く感心されたそうです。特に、日本の食、化粧品、ファッションなど多様な分野で見られる革新的なアプローチは、韓国も見習うべき点が多いと話されていました。セフン先生は、日本の医療サービスの優秀さに特別な関心を示されました。医療従事者の専門性と親切さ、そして合理的な費用で高品質のサービスを受けられるという点で、日本の医療観光のポテンシャルを高く評価されたのです。今後も定期的に日本で健康診断を受けたいという意向を表明されました。ミヌ先生は、
日本社会の秩序と安全性について感嘆されました。公共交通機関の正確さと利便性、街の清潔さ、そして市民の秩序意識の高さを評価され、外国人観光客に対する配慮や、安心して旅行できる環境が整っている、として、日本の観光業の可能性を確認されたのです。キム・浦先生は、日本の若い世代の国際感覚や語学力に驚かれました。英語や韓国語で積極的にコミュニケーションを取ろうとする姿勢、そして外国文化に対して開かれた態度を見て、日本社会の国際化の進展度合いを新たに認識した、と話されました。その夜、ホテルのロビーで交わされた会話の中で、最も印象的だったのはサンホ先生の一言でした。この旅行を通じて、日本に対する偏見と先入観がどれほど間違っていたのかを思い知らされました。そして、韓国に戻ったら、周囲の人たちに、本当の日本の姿を伝えたい、と強く語られました。日本と韓国は、お互いに学び合える隣人なのです。これからの関係がもっと良くなることを願っています。と締めくくられました。そして、韓国に帰国して3週間が過ぎた頃、ようやく、この2万人に及ぶ日本訪問ブームの真の理由が明らかになりました。韓国のメディアとのインタビューで、観光客たちが打ち明けた話は、実に驚きの内容でした。最初に真実を語ったのは、ソウルのカンナムから来たジェミョン先生でした。実は、今回の日本旅行のきっかけは、韓国のニュースで見ていた、日本報道に対する疑問から始まったのです。と、ここ数年、韓国のニュースで取り上げられる日本のイメージと、実際に日本のドラマや文化コンテンツに映る日本の姿との間に、大きなギャップを感じるようになったというのです。特にコロナ以降、自宅で日本ドラマを見るようになった奥様方の影響が大きかったそうです。ドラマに映る日本は、韓国メディアが伝える、暗く沈んだ国、とは全く違い、実際の日本ってどうなんだろう、と、確かめたくなったのだと話されました。この疑問が、ゴルフ仲間や趣味の会などで話題となり、次第に多くの人が、自分の目で見てみたい、と関心を抱くようになったのです。ソヌ先生は、さらに具体的な理由を説明してくださいました。奥様が日本の化粧品や食品を使ってみたところ、その品質に驚き、実際の日本はどんな国なんだろう、と興味を持ち始めたそうです。特に、日本製品の技術力とデザイン感覚が想像以上に優れていることに気づき、ならば、日本社会そのもののレベルはどうなんだ、という疑問へとつながったと語られました。インソク先生は、経済的な観点から日本に注目していたそうです。インソク先生は、こう語られました。韓国経済が急速に成長しているというニュースを耳にするたび、日本経済が長期停滞している今、この目で、日本の実情を確かめたくなったのです。特に、日本企業のグローバル競争力や技術革新への関心が非常に高まっていたと話されました。そして、最も率直な話をしてくださったのが、ドヨン先生でした。退職して時間にゆとりができた今だからこそ、若い頃に日本について学ばされていた認識が、果たして今の日本とどれほど違うのか確認したくなったんです。と、つまり、今回、2万人を超える韓国の中高年層が日本を訪れたのは、単なる観光ではありませんでした。それは、真実を確かめる旅だったのです。韓国のメディアが描く、日本、と、実際に存在する、日本社会、とのギャップを、直接体験することで薄めようとした、先入観、と、偏見、を見直すための、真摯な自己確認の旅だったのです。そしてこの日本訪問の後、韓国内では徐々に、日本に対する認識の変化が起こり始めました。実際に訪れた方々のリアルな声が口コミとして広がり、自分も行ってみたい、本当の日本を知りたい、という人々が静かに増えていったのです。特に、医療観光や文化体験への関心が急速に高まりを見せたといいます。私はこの一連の出来事を見守りながら、改めて実感しました。それは、真実の力こそ、偏見を超え、人と人とをつなぐ第一歩だということ。メディアや噂の中で作られたイメージではなく、
自らの足で現地に立ち、目で見て、肌で感じること、それこそが真の理解と対話への最も確かな道なのだ、と強く感じました。